ゴッドキャッチャー。はい、ゴッドです。しずくです。よろしくお願いします。この番組は毎週火曜日21時から22時の1時間、スカイツリーそばの押し上げ駅から徒歩2分にあるワロップ放送局から公開生放送でお送りいたします。もう上海行ってきたね。行ってきましたね。もう、慌ただしいスケジュールでかなり疲れたんだけど。疲れましたね。まあ、やっと、上海ディズニータウンっていうのがね、まあ、1期がね、大オープンしてるんだけど、俺がやるのは2期なのね。2期はね、なんかもう全然できてない。店舗もまだオープンしてませんね。びっくりした俺、ほんで俺の店もうできてるかなと思ってイメージ膨らませていったら工事現場だったわ。ね、まだなんかおじさんが中でタバコ吸ってる感じでしたね。もうほんとね、でもね、まあ7月の10日ぐらいにオープンって言ってるけど、絶対無理ね、中国は7月10日って言ってるけど、俺の目算ではまあ7月末かなと。でも分かんないけどね、上海万博だってものすごいスピードでやったからね。まあ、いずれにしてもあのマーズベイビーってね、もう午前100回ぐらい言ってるけど、火星の赤ちゃんのキャラクターがソフトクリームになると、はい、ということで、まあまあね、それよかったなと。はい、まあ皆さんオープン楽しみにしておいてほしいと思います。うん、 そうだね、そして今週は、ロス、ね、はい、あさってからロス行くんだけど、はい、アニメエキスポっていうね、25万人ぐらい来るのかな、はい、アニメエキスポでまたこのマーズベイビー出すんだけど、はい、まあ、ブースもね、まあ、ちょっと撮ったから、はい、もうとりあえず行こうかと。そうですね、うん、もう今回は宣伝オンリーということで、まあそうだね、はい、まあ、売るもないし、まあ、それはいいんだけど、はい、まあ皆さんご知ってる通りね、これディズニーの大ヒット曲、大ヒットキャラクター、映画、うん、はい、ベイマックス、はい、これの原作をしているダンカン・ルーローっていう人と会います、はい、会って何をするか、マーズベイビーの脚本してくれと、ね、このキャラクターまだ無名でしょ、関係ないからやってくれと、まあ、それでちょっと商談します、はい、でまあ、本人はまあいいですよということを言ってくれてるので、まあうまくいけばいいですね。伝説の無名なキャラクターが、ね、はい、果たして世に出るかどうかの瀬戸際と、ね、はい、いうことでね。そしてたまたまロスにいる人、うん、ね、まあ、ロスのフォーメーションセンターのアニメエキスポに来てほしいと思います、うん、7月1日から4日までやっておりますので、ね、4日間ね、アニメエキスポで、はい、マズベリーブース出るので、はい、お越しいただければと、ね、来てほしいと思います。はい、勝手に閉めないでくださいよ。あ、そうなの。まだあと15秒ぐらいありますからね。うん、はい、シルクのハッピーハッピーワールドね、はい、この歌もね、まあ、上海ディズニーかけようかなと、はい、そうですね、ね、で、まあ、店の名前がもうそろそろ決まるので、はい、よろしく、いろいろ実現できればいいと思います。では CM でゲストをお迎えします。はい、よろしく。涙と血となるストーリー、お前は誰もが魅力引きつけるチャンキーボー、空間と闇夜を小さく魔球とアフレコのサインと進化する心も幻想だが、うんうん、天に求めてる、うんうん、愛を探してる、栄光の先には孤独があるのさ。ゴッドルームにようこそ。このコーナーはゴッドの交友関係の中からゲストを迎えするコーナーです、はい、うん、ではいつも通りキャスティングプロデューサーの松島藤夫さんです。よろしく。そして松島さんからゲストを紹介してください、うん、はい、今日もスペシャルな人を連れてきました、うん、はい、ビーバップハイスクールの、はい、はい、ビデオ版というかその原作者版の、はい、ヒューさんが一番認めた、はい、ヒロシの役をやった、はい、もう主役の一人、庄司哲夫さん。あ、よろしくお願いします。よろしくです。で、彼は、はい、まあ、俳優としてもそういう頑張って、うん、僕も何本か主役でやってもらいまして、うん、で、まあ、ちょっと僕らが遊びで作った映画にも出てもらったりとか、はい、いろんなことをしてもらってるんですけど、はい、実はお父さんがすごい画家の先生で、藤田つぎさんのお弟子さんで、はい、もう本当天才的な、その血筋も引いていて、で
あの肖像画の世界に突入しまして、世界一に3回になってます。すごい、世界一3回、三冠王。この、すごいね。これですね。わかるかな。こんな感じです。はい。すごい。そして、うん、ちょっとまあ今日はちょっとフリートークになってあれですけど、はいはい、そうもうそれだけじゃなくて、はい、地震を当てたりですね。はい、地震がまず予知できます。スピリチュアルな。そう、ね、ね、あと変なこといつも言ってます。UFO いつでも呼べるとか、うん、もう行けば UFO に会えるとか、会えるとかなんか変なことばっかり言ってるんだけど、はい、何言ってんのこの人と思ったんだけど、うん、今日ちょっとこちらいらっしゃって後でちょっと、うん、ちゃんと紹介しますけど、はい、猪木堂の監督の小石谷さんがその、はい、地球外知的生命体フォーラムをちょっと主催されてて、はい、そこに僕ゲストで呼んだらですね、はい、俺がいつも変なこと言ってると思ったらそれ結構すごいことだったらしくて本当にみんなで UFO を見に行ったら本当に呼べちゃって何十機も呼んで、だから UFO コンタクティとして今度雑誌ムーで特集もされることになりまして、はい、新しい世界に突入していく、ね、なんかいろんなことがありまして、はい、今日は、はい、まあ、いろんなこともあってこういう人がいますと、はい、役者さんで頑張ってる人 UFO コンタクティですっていうのもあるんですけど、はいはい、今日はゴッドが上海のディズニーランドにお店を出すということで、はい、今日一筆流の必殺技を書いてくれることになりまして、ちょっとこれ、はい、時間かかるんでまだ途中までしかちょっと書いてないですけど、はい、書いていただいてました、はい、見てみて素晴らしいね、はい、これが番組が終わるまでに完成するという、はい、めちゃくちゃかっこいい、はいはい、楽しみにしてます、はい、言っとくの忘れちゃったさっき楽屋でね書いていただいたんですが、それを生ライブを、うん、もう生ライブも撮ってるから、ね、はい、私 iPhone で撮らせていただきました、うん、貴重な映像素晴らしいよね、うん、そこだってひろしの、はい、こちらです ね、ちょっと、はい、このこちらこいつはこれ鼻血出してる方が誰だこれは出られていた頃の、どうやって役者の道に入られたんですか、まず僕ですか、はい、元々音楽やってて、それで元々音楽事務所にいたんですよ、はい、上田正樹さんとか、うん、正俊とか、はい、うん、で、音楽の方行ったんですけど、はい、そこが一応、まあ、役者で田中健さんとかいて、はい、それで、なんかオーディション、はい、行ってこいって言われて、あで、書類取ったから、はい、行ってきなさいって言われて、うん、それで、まあ、冷やかし半分で行ったんですよ冷やかし半分なのに主役になっちゃったってことですか、髪の毛も腰まであったし、はい、その頃で、まあね、ビーバップってまだ学生じゃないですか、はい、そうですね、だからその時もう22、23だったんで、はい、うん、学生の役は無理だろうみたいな感じで軽い気持ちでどうせ落ちるから関係ないみたいな、はい、うん、それで行ったらどんどん1時受かって、はい、2時受かって、はい、で30かって言って、うん、いつまでたっても落ちないんですよ落ちると思ってるのに いつになったら落ちるのかなと思ってほんで、まあ、何だかんだ言って、うん、結局最終の、うん、の広志徹のメンバーに残ってて、うん、まあ、そこまで来たらもう取るしかないってことで、そうですよね、でももう髪の毛長かったんで、はい、もうこれは賭けだと思って、はい、もうその場でもう俺広志やるから、まあ、ちょっとハサミ持ってこられて髪の毛バサッと切って切ったんですか自分で、でこれで俺仕上がりしなかったら、うん、映画失敗するぞとぐらいまでもう生意気なこと言っちゃってすごいですね、もうその頃まで若かったんでね、それがまた良かったんでしょうね、きっと、で、まあ運よく、まあ、5万人の中から、5万人すごいね、すごいですね、はい、調査高いね、その時のね、でも徹くんも、はい、誰だっけ、誰だっけ、岸本さんっつって、はい、水戸黄門の、はい、あ、そうね、スケさんが奥さんをやってる、そうなんです、つい最近までやってました、はい、時代劇好きな人だから多分見たら分かると思う、そうですよね、はい、水戸黄門のスケさん、はい、どっちだろう、どっちか分かんないけど、はい、ずっとやってました、時代劇好きだからね、うん、徹とスケさんをやってたみたいな感じ、そうです、じゃあそのビーバップやられてる頃は、はい、ドラマでもそうですけど実生活もちょっと突っ張りっぽかったってことはないんですか、僕は真面目です、あ、真面目だったんですね、真面目ってことないですけど、はい、まあ、学生時代もずっともうリーダーでしたけど、はいはい、おー、そうなんですね、はい、じゃあそれで音楽はその時はもうやらないでずっと役者で行かれてたんですか、そうですね、音楽もやりたかったんですけど、はい、結局ハードロックとかだったんで、あ、もっとその当時でちょうど何て言うんだろう、小室さんとか、はい、ああいったなんか女子中学生とか、はい、ああいった曲が流行ってた時期だったんで、うん、そういう女子中高生に受ける曲を書いてこいって言われて、いや、そんな曲書けねえよって違う、俺はロックだとそんな曲無理だってそれで結構レコード、自分でじゃあ作詞作曲もされていたってことなんですか、もうやってましたけど、はい、え、
主は作詞作曲、あと楽器もやられてた、うん、楽器はもういやあんまやんないですね、楽器は。じゃあ歌、楽器はセンスないんですよ、僕そんなこと、まあ、5万人の中からってすごいよね、すごいなんて競争率が絶対ないマーズベルトやってるからね競争率がないっていうのがもう一番大事なところだよ、俺は。うちの親父も、まあ、うちの弟も本当楽器すごかったんですけど、あ、そうなんですね。親父はまた画家の前にもともとクラシックのバイオリニストと、はい、だけど俺はちょっと楽器は、まあ、やりますけど、はい、全然その人前で弾くほどのものじゃないので。え、じゃあもう一家揃って芸術一家なんですね、はい、そうだね。まあ、芸術は芸術ですよね。そうですよね、音楽もやられて、絵も描かれてってことですもんね、はい、お父さんはね、はい、もうちょっともうそうスペシャルなんですよ。スペシャルなんですか彼本当、さっきもちょっとちらっと話しましたけど、はいはい、彼が世界一の肖像画3回になってますけど、すごいですよね、はい、それでも超えられないお父さんの川端康成、はい、まあちょっと、多分調べたら出てくるの、はい、あれはどうだろう、今ここでは出てこないと思うけど写真はあるけどね。うん、すごい、本当にもうなんか写真出る、写真を超えるようなの。出るかどうかやってみましょう。川端康成の写真を描いてるんだ。写真を描いてるんだ。肖像画を描かれてる絵がもうまるで写真以上だっていうことですよ、ね、あの記念館に入れてあるんですけどね。そう、え、どっかに行ったら見れるんですか。あ、川端康成記念館に行けば。あ、そうなんだ。なんかちょっとやっぱ老人の目のちょっとよどんだ感じ、はい、あ、これですね、ありました。俺みたいに、うんうんうん、うわ、これ何これ、本物じゃん。これ写真じゃない、これ写真じゃん、写真じゃん。これはちょっと難しいよな。寄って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 、寄れるか。ちょっとこうか。おっと、すごいよねこれ。すごい、いや写真にしか見えないんですよ。どう見たってピクチャーじゃん。うん、それは絵なんですよ。これ、ね、信じられない、って感じ。これはでも超えなければ世界一とは認めないっていう、っていうふうに俺が言ってるだけなんで。あ、でも本人もそ う, そ, う そ, うそういうふうに思われてるってことですよね。それ超えたいと思ってるけど超えられない。この間はまあちょ今ちょあの高倉健さんを描いたんですけど、ね、はい、そっちは鉛筆なんでまあ大したことないですけど。いや、まあ、鉛筆、はい、鉛筆で描く。子供の頃からじゃあ絵は描かれてたってことなんですか。あ、子供の時から絵描いてましたね、はい。それはお父さんにやっぱり教えてもらって。いや、教えてもらってはいなかったですけど、うん、もうアトリエがあの遊び場みたいなもんだったんで。あ、そっか、まあ、もうそういう環境なんですもんね。もう自然と、やっぱり絵は好きだったんで。うーん、ね、でもやっぱり小学校の時とか中学の時はいつもあの夏休みの宿題とかで提出するんじゃないですか、うんうん、いつも先生に呼ばれていきなりバーンって叩かれて、うん、誰かに書いてもらったの、お前が、ね、みんな一生懸命、ね、書いてるのにお前だけ親に書いてもらって何事だって言うから、親書いてもらってねえよって、自分で書いてるのにそんなそれ濡れ衣ですよね。もうそんなのよくありました、ね、いやでもそれぐらい上手だったってことですよね。あの話って言ってもいいの。何、あったじゃん、アンナちゃんの話とか。遥か昔の、遥か昔、何ですか、気になりますよ。彼がやっぱ主役をずっとやってて、はい、ビバパイスクールをやった後に、はい、やっぱ主役だから、はい、僕の作った作品も4タイトルぐらい全部主役だったんですよ、はい、そうですよねその中で、はい、ちょっとあのなんとかケンジさんとなんとかアンナちゃんの、はい、あ、はい、ありました、あの時にあの、うん、アンナちゃんの絵を送るとか送らないとかで、ね、ちょっと話題の、なんとか覚えてる人、あれ描いた人です。そうなの、あの絵の描いた人で、あの時もだから番組でよく登場して、それはへえだよ、それは知らなかったです。そう、もう99年とかですかね。そうですね、話題の話の話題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 シスカの原稿をもとに、今漫画を描いている形で、エドウォッチアイゴの本の大好きな食べ物はハンバーグです。で、あとワープロ検定の一級の資格を持っていて、ブラインドタッチができるので割と早く打てたりもします。サックスでもなくピアノ、ギター、結局適当なんですね多分適当なんですよ。やっぱ適当といえば高田純二が僕多分好きなんですよで、高田純二が昔やってた純二ダンスっていうのがあって、それちょっとやってみようかなと思って。いや、もうちょっと15年ぶりぐらい、ちょっとできるかちょっと分かりません。はい、純二ダンスはい世界のエンターテインメントを皆様にお届けするゴッドチャンネル、映画、音楽、アニメ、レトロ、白ハゲ、ゴッドチャンネル、笑える、学べる、楽しめる、ゴッドチャンネル。最新作ですね。
じゃん。ね、そうやってじゃあたくさん素晴らしい絵を描かれてるんですが、うん、そのスピリチュアルなこともちょっとお話を聞きたい、うん、ちょっと興味ありますよね。俺もスピリチュアル大好きだから。スピリチュアル、はい、スピリチュアルはどうなんですかね。なまあいろいろ、まあ、子供の時から、はい、結構いろんなあのすごい話いろいろしてみて聞きたいです。すごい話いろいろ。鬼兵とかさ、鬼兵とかなんかすごい話。あ、鬼兵さんは中村吉右衛門さん、はい、僕は鬼兵ハンカチをすごいすごい好きで、はいはい、でどうしても出たいっていうあれで、徳田の小倉さんに頼んで、はい、会わせてもらったんですよ、はい、同じ事務所だね。その時にの肖像画を描いたんですよ、はい、これ小倉さんにも言ってないんですけど、はい、でもまだ誰にも言ってないんですけど、はい、ね、聞いちゃいますね肖像画を吉右衛門さんの鬼兵の格好してる、はい、肖像画を描いたんですけど、その時に俺毎回絵をこの出来上がるまでの経過を写真に撮るんですけど、はい、その途中でもともとなぜ描くことになったかって言ったら、はい、夢の中に、はい、長谷川平蔵さん、はい、本人が夢の中に出てきて、はい、で俺の絵を描いてくれって言われたんですよ。それ で、まあ、その時にいろいろ夢の中で話して、はい、で起きた時にこれが料金これで足りるかって言われて、はい、ボンって金を渡されたんですか。夢の中でもらって、はいはい、で起きたら枕元に、はい、本当に当時の、はい、関越通報、はい、穴開いたやつあるじゃないですか、うんうん、あれがごっそり置いてあったんですよ。いや本当に、これ冗談抜きで、この人本当はバカなんじゃないのって思うような話ですよ。それ実際家に、まあ、家にあるんですけど、あるんですか。今日急だったからあれですけど、はい、まあ、そんなこんなで、で、まあ、肖像画描いてて、で写真を撮ってたら、なんか写真時いつもフラッシュタクタクと飛んじゃうんで、はい、その時フラッシュ耐えてなかったのに、うん、自動でフラッシュがたけちゃったんですよ、はい、それでなんか一瞬絵がまばたきしたかなって一瞬思ったんですよ、はい、で後から見たらこのこう刀を持ってるところ の、うん、本当はこうやって目開いてんだけど、うん、目がこうやって閉じてて眩しかったからって言ったらしい。で後でフラッシュが眩しかったからその日の夢の中にまた長谷川平蔵さんが出てきて、はい、さっきのね、ピカピって光る、うんうん、あれは何だとか言って、あれはフラッシュとか分かんないですもんね。こっちの世界で、はい、暗いとこでも撮れるあれでちょっとびっくりしてしまったとか言われて、あとさ、シルクさんたちにさ、そのさ写真とか全部送っといてよ。そしたら、いやもう今日は無理だけど、はい、今度ちょっと目つぶった絵がある。長谷川平蔵って誰ですか。はい、長谷川平蔵って誰ですか。鬼兵です。火付け盗賊からダメな昔からいる人。中村吉右衛門さんが やってる、うん、役柄のことそう、あ本物で本人夢の中出てきたのは本人が出てきたんですけど、はい、でどっちを描けばいいんですかって言ったら今俺を演じてる、はい、中村吉右衛門を描いてるんです。ああ、そうね、で吉右衛門さん にその絵を天然記念物じゃなくて日本あれになったじゃないですか、人間国宝になったじゃないですか、ね、ちょっと天然すいません、はい、ちょっとボケました、はい、で人間国宝になった記念に書いて、うん、で小倉さんと一緒に、うん、持って行って、うん、でどうぞって言って本当にすごい不安なんでって、うん、まあ、その話はしてないんですけど、うん、まあ、別に変なことはないんですけどね、うん、すごいっていうことをね、いつもそんな話を枕元に関越通報があったんですね。いや、すごいですよ。それを繋いでた紐が、じゃあいつの紐なんだって。それは俺が気になります。その紐は俺が1枚ちょこうやって数えて入れたんですか。1枚、2枚そう、あれ紐はね、うん、でも財布と中に入ったのは本物ですよ。へぇ、信用してなかったから勝ったの。え、それ子供の頃からなんかそういうちょっとなんか夢で語りかけられたりとかは、ありましたね、すごく。あるんだ、なるほど。じゃあ、会ったことのない、例えば、うん、ご先祖様とかにもお会いになったりとか、うん、先祖はどうかわかんないですけどね、はい、まあ、前世見に行ったりとかはありますね、やっぱり、はい、あるんだ、はい、俺みたいに織田信長と会話しません。え、俺織田信長と会話できるんですよ。あ、そうなんですか、うん、ああ、素晴らしいじゃないですか。流された感じ。いや、それで漫画の原作とか書いてたんだ。いや、本当にそういう人いますもんね。あ、はい、じゃあちょっと似た感じなのかもしれない、うんうん、俺も夢の中だから同じ、そこは同じ、うん、夢の中にやっぱ出てくる、うん、それがものすごいリアルでしょ、うん、そう、リアルなんかそれで、それで脳に腫瘍があるとかそういうことじゃないんだ。どんな話。目が覚めても、うん、本当にもう、うん、なんて言うんだろう、
匂いから、もう手触りから全部本当残ってるんですよ、感触が。じゃあ触れたりとかもできる。もうそれぐらいもうリアルで、夢だったのか現実に行ったのかどっちだろうってぐらい分からなくなっちゃう。そうそうそう、信長なんてほらそのお金のほら単位が今のね現世と違うから、そうですね、結局もうそこで話が合わなかったりする、どうやったら金が儲かるかって言ってもピンとこないとか、全部石だから、あの何万石っていうね、当時あの金じゃなくてあれが違うんだよ、土地とかそういうことですもんね、全然違う話が。じゃあそういう歴史上の人物にも暴れて、そして UFO も呼べる、目撃されてる、呼べるかどうかわかんないですよね、まあ結構見ますね本当にね、すごい。セドナに行ったらもっと見えますよ。セドナね。セドナって何ですか。国、場所、アメリカのね。それはね、普通にこう普通に歩いててパッて見えたりとか。あ、見えますよ、それは。どこにいても。いつもいるんですか。それともこう限られた時しかいないんですか。でもどうですかね。大体普通にいるんじゃないですかね。普通に、じゃあ今も。いや、でもみんな誰でも見れると思うんですけど、見えてないだけなんですか。気づかないとか。気づかないだけ。あとこうずっと夜空ひたすら見てるなんてないじゃないですか。あ、まあそうですよね。なかなかいないですね。空見ててもね。結構ずっと空見るの好きだから。でまあ見たりとか。なるほど。まあどこまでどうなのかわかんないですけど。じゃあ私たちも見れるようになるのかな。UFOっていうのは次元の空間をこう屈折するんですね。だから次元があって次元と次元を屈折するからすごいスピードで動くわけよ。だからゆっくりも動くけど、結構次元と次元だから何万光年ってあっても、次元と次元のこう屈折を利用して動くから、すごいスピードで、まあ、見れる人は見れる。まあ、だいたい地球外生命体がいないわけがないっていうね。そっか。いない方がおかしい。いない方がおかしい。いない方がありえない。じゃあその UFO には、こうイメージですよ。勝手に UFO がいたらなんか宇宙人みたいなのが乗ってて、降りてきてみたいなイメージ、なんかよくテレビとかで言うじゃないですか。そういうのってあるんですか、やっぱり降りてきたりする。降りてくる？いや、俺は降りてきたの見たことないですけど降りてくるんですか。分かりやすく言うと、放射能の塊みたいなもんだから、ウランみたいな化合物だから、地球人と行くと、そのなんていうの、その、まあ、あの気温とか気圧とか全部違うの。だから全く降りてこれない。だから結構降りるの会えないんだ。じゃあ会えないというよりも電波の更新ができても、来ると向こうも死んでしまう。うん、違うの、世界がもう違うのよ、俺が行くのもできないし、向こうに行くと死んでしまって。あ、じゃあ UFO、放射能の塊だから UFO に守られてるってことですね、だから UFO は見れるってことですよね。まあ UFO は、まあ、はっきり言って、この地球を植民地にしようとして見てるんだけど、それもなかなか難しいんだと思ってで、こっちはこっちで、ね、お前のとこの国をなんとかね、地球を宇宙になんとかしたいとかね、みんな思ってるんだけど、お互いの相違点があるから。昔はそれがほら、近かったのよ、神の世界という世界も。みんなこうピラミッド作った時も、向こうの地球人とこっちの宇宙、あ、上の宇宙人と下の地球人がコラボしてものが作ったのね。それで解放できたわけ。お前もうちょっとこれこうしてでも、それがだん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 神様がどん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 神の世界と宇宙人と地球人を話していったわけ。でどんどん話していくと、海みたいに遠い存在になってきて、でもそのパワーがある人は呼べたり近づけたりできる。何の話だ俺もスピーチャルずっとやってんの。そういうお話で、来月号ですか、ムーに掲載される。あ、ムーですか。ムーはこの間取材を受けまして、で8月号かな。はい、8月号ですね。楽しみですね。もうまだ三上さん、同じ三上さん。あ、同じ。あれ、めっちゃ話し合うじゃないですか。7月の9日、じゃあもうすぐですね。ぜひ読む読む読む。それどういう内容なんですか。あ、そうそう、それまあいっぱい UFO だけじゃなくて、いろんなことがあるんで、それをまあ段階に分けて連載系連載していこうという。まあそのまず第1回目って形で、楽しみやね。ムーはもう愛読者だよね。愛読者だからね。愛読者古い、昔からあるんですね。あるある。もうだってもう一番最初の初版のさ、あのパッケージすごいんだよね。パッケージ知らないけど、ムーは知ってるよ。表紙、表紙、そうそう、あのダイヤモンドのやつね。まあそうですね、スピリチュアルといえばムーっていうイメージはあります。確かに。そこにその監督、まあ、この次回に紹介しましたけど、監督がそこに連れてってくれた。なるほど。ムーの世界行けるんだ。行ける。いいね。ムーは好きだからね。では一旦 CM ね。ムーで話終わったじゃないですか。
雫財団。先ほどからお話に出ていました、うん、はい、じゃあ監督をご紹介してください。はい、飛び入り参加ですけど、はい、そうですね、高一谷監督です、はい、よろしくお願いします。どうもです。もともと何で知ってるかというと、うん、はい、僕の大好きな猪木さん、アントニオ猪木、アントニオ猪木、はい、じゃあ唯一認めている監督で、はい、ずっとあの帯同を許されている、北朝鮮も一緒に行ってますし、アメとアリの家にも猪木さんと一緒に行っているというすごい、あの猪木島にもあのアイランドもさせていただきました。パラオの大統領からいただいた猪木島にあの4人で行きました。おー、わー、それはその猪木さんのことだけじゃなくて、うん、UFO のことも一番最初に、うん、あの研究してて、はい、地球外知的生命体フォーラムを立ち上げまして、はい、そこに僕が参加してたんですよ。あ、なるほど、ね、そこに変なこと言うやつを連れて行ったって言ってるんで、あ、で、まあ、かなりあの UFO 研究家の方とかも来てるんですけど、はい、で庄司さんにあの自分の体験談を喋、はい、られて、うん、でもう一人 の, あの研究家の人、第一人者の人、うん、いろんな人会ってるじゃないですか、はい、で話を聞いて、あ、この人本物だって話になって、あの竹本涼さんなんですけど、うん、かなりいろんな人会ってると思うんですよ、うん、宇宙人に遭遇した人とか、うん、そうですね、はい、もう本物だって、で自分も直感的に思ったんですけど、それで多分何かあるなみたいな、あ、なるほどね、これは匂うぞみたいな。僕の世界ではもうムーに出るってことは、あの三上さんってものすごいスピリチュアルな人だから、はい、 そうですね、そこが認められたらもう、もうそれだけで何も言わなくていい。三上編集長はもう本当完全信じ、あ、そうですね、あの人もともと人を疑うんですね、はい、うん、もうそれが信じるんだから、疑って疑って疑ってるんですけど、もう完全にもう本物だっていう、うん、はいはい、お墨付きですね。すごいですね。我々もだからそれで、まあ、ドキュメンタリーを撮っているわけなんですけど、もともと2013年からずっとその地球が知的生命体フォーラムを、うん、13年からやってるんですか。当時やってるんですよ。そこで、2015年に、うん、あの登場し、でやっとそこにフォーラムに、まあ、松島さん、プロデューサーが連れてきて、はい、来られて、それでみんなびっくりして、はい、で今そこにフォーカスを合わせて、あの追い続けてるっていうなんですね。地球外生命体フォーラムっていうのは何なんですか。あ、もうとにかく UFO 好きの面々が集まって、ただあの結構なかなかすごい人たち集まって、本当にあの UFO、 あの宇宙人に会った人だとか、それからあの研究してる人ですね。なるほど、そんなあるんですね、はい、でいや、ここから話しかもしれないですか。次回この強さに素晴らしいゴッドの、私はですね、この船長の格好をしてますけども、船長ではありません。これは、ジャミ船長というキャラクターでやってるんですけども、実際は、蛇使いです。もっとおかしいかもしれないですけども、実は数学の教員免許を持っております。はい、メガネかけるとちょっと賢そうに見えます。で、今日なんかちょっとだけ歌おうかなと思っておりまして、番組でも歌ったダイヤモンドをちょっと歌います。えい、はい、ダイヤモンドだね、あ、いくつかの場面、あ、うまく言えないけれど宝物だよ。どうぞ。どれが PR やな、持たせるかなと思いきや、そうじゃなくて、ね、はい、世界のエンターテインメントを皆様にお届けするゴッドチャンネル、映画、音楽、アニメ、レトロ、シルハゲ、ゴッドチャンネル、生活、雑学、教育、クイズ、動物、ゴッドチャンネル、笑える、学べる、楽しめる、ゴッドチャンネル。本当、しずくの動物レスキュー通信。このコーナーは人間と動物とのより良い共生のためにさまざまな情報を発信するコーナーです、うん、では自己紹介どうぞ。皆さんこんばんは、まさきです。どうぞよろしくお願いします。はい、よろしく。まず一つ、うん、ご報告というかがあります、うん、はい、この間ですね、全日本動物専門教育協会というところの方とお会いさせていただきまして、うん、そうだね、はい、7月発行号から、うん、猫ちゃん占いを連載させていただくことになりました。ありがとうございます。あのね、こういう風な感じでしっかりした解放誌を出されてるんですね。これ会員さん向けに出されてるんですが、その中に、少し猫ちゃん占いを書かせていただくと
ということで、ね、もう原稿も出しましたので、うん、次7月に発行されるものには私の猫ちゃんうなねが載っております。そうだね、はい、ということでこちらのね、あの協会さまざまなライセンスを発行されてて、そうそうそう、私も今度ねペット災害災害なんだったかな、なんとかっていう、ね、名前ちょっと忘れちゃいましたけど、の災害なんとかな、はい忘れちゃいましたの、資格を取ろうと、はい、思っております。これが、なんだろう、まあ、民間の資格7種類あるね。ペット災害危機管理士の、いや、そうそう、ね、あとね、愛玩動物救命士、うん、犬の在宅看護師、うん、犬の東洋医学生活管理士、うん、アニマルアロマアドバイザー、猫健康管理士と、いろいろそういうのがありまして、そうだね、ここの専務理事をね、あの大野さんというのは、この番組で一回、呼ぼうと思ってます。そうですね、あのね、すごい、まあ、硬い教会なんですが、でもやっぱりその硬いことばっかりやってたんじゃダメだっていうことで、少しこう柔らかいところで、まあ、ゴッドともお付き合いしてもいいかなみたいな、そうだね、ところ、あのマーズベリーはスルーされたけどあれはスルーだったけど柔軟な体制をしょうがねえな、そうそうそう、はいね、そう、ゴッドと付き合うんだからね、柔軟じゃないとちょっと無理なんですけど、まあ、そういう感じで、今後、まあ、しずく財団ともいろいろと協力していって、いろいろできればなと、うん、思ってるんですが、まあ、これがちょっと深まるんで、ね、そうですね、楽しみにしておいてください。よろしく、はい、最後の面も頑張っていきますので、はい、では一旦 CM いきまーす。 CM でーす。ゴイというナナストーリー、心はメロイゴーラー、本紙は輝いてるヒストーリー、夜空はでしょ。子供の頃に描いた夢の切符は今どこに。チャンスを感じたいよ、今ときめきはこの胸で。ハッピーハッピーワールド、素敵な世界が巡って回ってくって、その場でホップステップジャンプ。では早速クイズをどうぞ、うん、はい、今回もね、皆さんクイズを用意してきたんで、ぜひちょっとやってみてください。はい、クイズね、よろしく、はい、クイズ、じゃじゃん、じゃあ1問目いきます、はい、これはいきますよ、世界で一番大きな犬は何でしょうか。はい、おい、セントバーナード。おお、違うかな、世界で一番でしょ、世界か、そうそう、世界で一番大きな犬、はい、どうぞ。ニューファンドランド。ニューファンドランド、千葉さんの犬な、ああ千葉さんの犬ですか、はい、あ違うかな、うん、まだ違うな、違う、世界で一番、ね、一番大きい犬、うん、何やろう、じゃあちょっと待って、二、うん、人とも外れてる、外れてる、うん、じゃあ三択、はい、三択にしたほうか、一、はいはい、番、うん、アフガンハウンド、はい、二番チャウチャウ、はい、三、うん、番グレートディーン、は何、グレート何、グレート、グレート、それ全部プロレスラーの名前やん、あはい、グレはい、チャウチャウ、チャウチャウ、世界で一番大きな犬、世界で一番大きな犬はもう一回言って、うん、グレート何、うん、1ね、アフガンハウンド、2チャウチャウ、3、グレートディーン、グレートディーンね、うん、そうそう、俺これグレートディーンにする、おお、うん、なるほどね、でチャウチャウやろ、チャウチャウ、答えは、答えは3番のグレートディーンでーす。三択はなんかね、声や、なんとなくちゃうちゃうって大きいのもいたような気がして、ちゃうかな、やっぱりね、うん、俺はね、アフガニスタンなんとかバンドはダメだと思うんだよな、違うと思うんだよ、アフガンハンド、あれはなんか細い犬じゃない、それって多分、なんかね、ちょっとねシュッとした犬、なんか、ね、頭がこのアフガンみたいな、頭がなんかね、アフロヘアの犬、長生き、長生き、そうそう、だからあかんね、切っちゃいないですよ、
そうそう、なんかね、世界一に大きい犬として、ねうん、ギネス認定されました、はい、へー、ニューファンドランドもすごいでかいんだよね、うん、あでもあれじゃないんだ、あれカナダの犬なんだよね、あのニューファンドランド、ニューファンですね、うん、うん、そんなのどうでもいいんだけ ど、 次行こう、はい、うん、じゃあ次はね、これはね、うん、いくよ、うん、一番大きな猫ちゃんの種類は何でしょうか、世界で一番でかい猫ってこと、うん、まあ大きい猫かな、何やろう、うん、猫、本当難しいな、猫ちゃん、猫ってで、うん、あ、分かった、はい、はい、イギオモテヤマネコ、うん、あー、違うか、猫ちゃん、全然分からん、イギオモテヤマネコでかいよ、まあ大きいけどね、うん、日本の切手にもなってるし、うんうん、でも違う、うん、違う、ちょっと待って、また三択、うん、世界最大級の猫だから、最大級の猫、すごいよ、猫やろ、最大級の猫、猫、うん、猫で最大な、じゃあ難しいか、これね、あ、分からんわ、うん、4択でしょ、4択で、はい、4択よ、4、一番ね、うん、マンチカン、あ、マンチカンね、はい、2、シンガプーラ、はい、うん、3、メインクーン、はい、うん、4、アメリカンショートヘア、どれもちっちゃいやん、どれもちっちゃいやん、もう一回言って、なんて、1、うん、マンチカン、はい、2、シンガプーラ、三三回答の回答のなんか回答のサインがなんか三みたいなイメージでなんか俺見えへんねんけどほとんど四アメリカンショートヘアどれもちっちゃい三って何やった名前メイクーンよメイクーンなこれは競馬でも有名なメイクーンっていうな、うん、競馬でもいるよねメイクーンってだから、うんうん、そいつが一番あのでかいと思う、答えは私言ってないけどもう分からん、ちょっと待って、うん、じゃあめ、え、何って言ったメイクーン、え、じゃあ、うん、最後は、あ、じゃあもうアメリカンショートヘアでちゃうと思うけど髪切ったよね、ショートヘア、アメショは、うん、うん、でも、うん、まあ、あの、大きい子は大きいからそうなの、うん、ダイヤン、うん、答えは答えは、3番のメイクーンでした、ちなみにメイクーンってそんなかいの、そうそう、はぁ、なんか体重15キロぐらいある、そんなにあるんや、15キロ、そうそうそう、15キロってでかいな、なんかね、あ、でもうちのナナちゃんは7キロぐらいあるからね、かなりでかい、うちのナナちゃんは7キロぐらいあるからね、ナナちゃん、のんちゃんはのんちゃんは 6キロぐらいかな、変わりへんやん、メイクーンな、そうそう、あ、あの関係ないんだけど、韓国のバンドでメイクーンって言うんだよね、俺何のこれがまた、何の関係もないけど、はい、次、はい、じゃあ次いきますよ、うん、じゃじゃん、チワワの頭は果物に例えると何と呼ばれてるでしょうか、チワワの頭、顔じゃなくて頭、うん、頭を果物に例えられてんの、うん、例えると果物、チワワの頭が果物ってこと、ちっちゃいから、チワワ、ちくわ、ちっちゃいね、ちっちゃいからチワワの頭、はい、はい、分からんな、みかん、みかん、あ、みかんな、うん、はい、おい、かきピー、なんでかきピー果物ちゃうやん、かきピーなんす、あ、そうか、かき、かき、だからかき、かき、あ、かきってあのかき、食うかき、ちょっと黄色っぽい、かき、うん、ブブー、違うのか、全然分からん、でチワワやろ、チワワって、うん、あのちっちゃいやつやろ、うん、チワワ、あの顔が果物になるやろ、うん、イチゴや、イチゴ、うん、なし、なし、あんなヘバヘバ、ピッタなしじゃなくてまんまるなし、まんまるなし、もちろんなんでなんで切らなかったの、機械遠い、誰も外れない、もう当たるぞ、うん、メロン、メロン、うん、オレンジ言ったやろ、言った、うん、じゃあグレープフルーツ、ブー、考え方まず合ってる、うん、まあ近いけど、機械か、これもじゃあ四択で、うん、じゃあ行こう、1番、キウイ、うん、キウイヘッド、あ、あれな、あ、はいはい、キウイ、2番、うん、ストロベリーヘッド、いちごね、いちご、うん、3、オレンジヘッド、もうじゃあ違うから、うん、これも外れてるね、4、アップルヘッド、あ、リンゴね、うん、あ、はい、はい、リンゴ、じゃあ私、キウイ、キウイ、うん、俺、アップルそれしかない、もう、うん、キウイ、答えは、うん、じゃあ答えいくよ、うん、答えは4番のアップルヘッド、うん、今日なんかえらい順調や、4択強いね、全問正解、4択強いね、全然分からん、そうそうそう、なんかリンゴのようにね、丸い頭をしてるから、あ、まあ、リンゴみたいに丸いってこと、アップルヘッドと呼ばれてるな、アップルヘッドっていうんだ、知らなかった、ということは、あのこんな形ってこと、あのリンゴの、うん、ほらなんかこう丸じゃなくてちょっと、うん、あのリンゴってこうなってるじゃん、うん、ハートっていうか、うん、あんな感じだよね、あんな感じ、そうかもしれない、今日はそうなんだ、へー、知らんかった、うん、なるほどね、そういうことね、じゃあ次、次いきます、うん、じゃじゃん、芝犬の芝というのはどんな意味でしょうか、はい、おい、芝居たるかの芝、そう絶対違う、
ろ。これなんで柴犬って叩いてあの教育すんねんね。え？柴犬で柴かれる犬で柴犬。それ虐待です。動物虐待です。はい。はい。芝生？芝生？芝生を駆け回るとか。芝犬ってどんな漢字はどんな字なんですか。芝の芝。柴田恭平の芝やな。違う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 。あれ？え？まあ、紫色の あそれかあれか、そっかそっかそっか、そうやそうや、そうそう感じで、そうで、芝犬の意味、うん、意味です、芝生って言ってんな、うん、で芝生、うん、あ、わかった、おい、犬種を発見した人が芝さん、うん、発見者ってこと、あー、うん、その人、かつらもつな、芝犬ってあれ、芝生からじゃないの、うん、違う、絶対違うと思う、芝犬の芝の意味、うん、全然分からん、どんな字やねん、大体、だからさっき言ったやん、うん、紫のみたいな感じの、芝生がダメだったら、うん、でも芝生って漢字が違うじゃん、そっか違うか、まあ、柴田さんの漢字が関係ある、うん、柴田さんの芝ね、柴田さんの芝ね、うん、で漢字に関係ある、漢字あまり関係ない、あ、関係ない、まあ、そこは外なんやな、うん、じゃあ言葉やな、芝、うん、難しそうだから、じゃあ、うん、かなり難しいな、じゃあ4択でいこう、はい、うん、4択当たるから、うん、1番いくよ、はい、1小さい、あ、2賢い、ほう、3素晴らしい、はい、4かわいい、はい、はい、1番何やった、1番小さい、小さいって意味やね、豆芝っていうのがあるからなるほど、そこで思ってん、素晴らしい、素晴らしい、3番ですね、なるほど、じゃあ答えは、うん、答えは1番の小さい、なんでそんな今日調子いいの、任せなさい、おかしいな、そうそうそう、芝地のね、小さい意味がね、由来となってるってことですね、あの、映画であったんだよね、あの、源流豆芝っていうね、うんうん、あれでなんか言ってた、なんでちっちゃいって芝なんやろ、いや、それはやっぱり小さい時からしばかれて育つってことで、それはだから虐待やからやめてくださいって、そうかそうか、なんでやろね、不思議やね、でも芝生はでも感じが違うもんな、まあ芝生は違うけどね、なんか芝生が好きなんかなとか思ったけど、でも感じが違うもんな、そうそう、豆芝っていうのはでも有名だよね、豆芝って、あの、芝県で生まれたら豆芝か普通の芝か、でもさ、豆芝って言って豆ってちっちゃい意味かなとかって思わへん、なんかだから今聞いたって意味じゃん、いや、じゃあ豆が、あ、豆がなんか豆っぽいから、なんかちっちゃい芝で豆芝って言うんかなとか、なんかそういう風に思っちゃったから、ちっちゃいって言っちゃうかなとか思ったんですよね、あ、まあとにかく俺がほとんどパイフ取ってくるので、はい、よろしく、はい、また来ました、よろしく、青い地球が見ている、汚れた地球を見ている、人は寂しいね、 Let's me cry、 みんな銀河系を渡る船で、ノアの箱舟で、流れ星が心彩るよ、I love you, be me now、 恋のほうき星が雫財団、白蛇ポエムのラッキーパワー、このコーナーはジャミ船長の交友関係の中からゲストを迎えし、ゲストの夢を白蛇ポエムと一緒に応援するコーナーです、うん、ということでジャミさんが今日は来れませんので、スキットに来ていただきました、スキットのマナです、よろしくお願いします、お願いします、はい、うん、ではジャミ船長が事前に VTR を撮ってくださいましたので、うんうんうん、はい、そちらを見ていただきます、はい、 VTR どうぞ、ご紹介どうぞ、はい、茨城県つくば市から参りました、岩崎幸典と申します、皆さんからは、岩崎キングまたはキングと呼んでいただいてます、ありがとうございます、はい、パチパチパチ、ありがとうございます、ということで、まあ、キングと
私の出会いのきっかけなんですけども、はい、これは2015年の世界ドリームプレゼンテーション、はい、というところで、どちらもプレゼンテーターとしてね、はいはい、半年間、一生懸命いろいろプレゼンテーション作りをしたんですけども、はい、お世話になりました。お世話になりました。ちょっとすぐ今日はね、ポエムの代わりに、うちとこのお店の、はい、ご神体様が、キングをすごく歓迎してくれてるのでありがとうございます、一緒に画面に映ってますけども、はい、じゃあ今どういうことをされているかっていうのを少しお話しいただきましょう。はい、ありがとうございます。茨城県つくば市の方で、コミュニティラジオ局ですね、はい、の、ラジオつくばというところで、まあ、代表をやらせていただいています。はい、はい、その他には、まああのまあ、アウトドアがですね、とてもアウトドア、はい、あの今有名な、はい、まあ、茨城県つくば市、まあ、界隈なので、うん、あのパラグライダーっていうあの、はい、空を飛ぶスポーツの、はい、一応プロとしてですね。あ、プロですか。はい、すごいですね。はい、あのお客様とあの、タンデムフライトっていうんですけど、はい、あのまあ九十三歩ですね、はい、を、お客様にこう我々が、まあ、提供させていただいているというようなこともやらせてもらってます。パラグライダーっていうのは、まあ、知らない方もおられると思うんで、はい、ちょっと説明いただけますか。はい、はい、まあ、空飛ぶスポーツ、まあ、道具としては一番、まあ、簡単なものなんですけど、はい、皆さん多分あのよく見るあのパラシュート、パラシュート、はいはいはい、っていうのがあるかと、この中落下傘的なパラシュートがあると思うんですけど、はい、それが、スポーツタイプになってるっていうんでしょうかね。スポーツタイプなんですか。はいはい、はい、っていうものになってまして、はい、空中にこう、まあ、翼ですね、はい、を広げて、まあ、自由気ままにというかですね、まあ、飛ぶスポーツのものなんですけど、はいはい、何分ぐらいこう飛ぶっていうんですかね。はい、空に覆れるんでしょうか。はい、あのまあ、飛び出す場所がですね、はい、あのまあ、標高500メートルぐらいのところから、あの、まあ、山の上からなんですけど、まあ、まあ、動力なしで、飛び出すんですけど、あの本当にコンディションが良ければ、はい、もう一日中飛んでられる。そんなに。はいはい、そうなんですか。はいはい、まあ、あのさっきのタンデムフライトっていうものに関しては、あのお客様大体10分間ぐらい。あ、それでも10分って結構長いですよね。はい、そうですね。はい、あの自分のこう体が要はあの宙に浮いてる状態というかね、あれなのでなかなかこう、まあ、非日常体験というかそういったものが楽しんでいただける経験してみたいですね。あ、ぜひぜひ、ね、飛びに来てください。はい、はい、スネーとかね、ヨットは僕も経験あるんですけど、はいはい、空っていうのがちょっとこう足が地面から離れるっていうのもね、はいはい、ちょっと経験しないんで、はい、楽しそうですよね。ぜひ、はい、ぜひ、はい、私が行ってるエリアが、はい、あのエアパーク空パラグライダースクールという名前になります、はいはい、あの石岡市にあるんですけど、石岡市、はい、筑波市の隣になりますね、はい、あ、そうですか、はいはい、分かりました。じゃあそれにあのアクセスすれば、はい、乗せていただけると大丈夫です。乗すっていうんですかね、飛ぶっていうんですかね、乗す、飛ばす、乗せても、はい、どちらでも、はい、そうですね、分かりました、はい、ここでキングの夢ですね、はい、この今後の夢っていうのをお聞きしたいと思ってますので、はい、どうぞお願いします。はい、まあ、今回そのドリームプランプレゼンテーションに、はい、まあ、出させていただいて、はい、あの本当に多くのまあ学びというか、うん、気づきというか、そういったものもいただけたかなと思うんですけど、はい、一番、まあ、まあ、分かったことっていうかは、自分のその持っている特性というかね、はい、そういったものがやっぱりこう人の役に立つことがやっぱり自分にとって、はい、まあ、喜びであり生きがいであるっていうことが分かったので、はい、まあ、まずは我々その仲間20人いるんですけど、その20人の仲間 その夢のお手伝いをしたいなっていうのが、あ、素晴らしいですね。はい、夢ですね、はいはい、もう夢というかもうすでにそれはこう実現つつしつつあるっていうか実行しつつある感じがするんですけども、そうです ね、まあ、ラジオ局やらせていただいてるっていうこともあるので、うん、まあ、それぞれが皆さんこう例えば会いたい人であるとか、はい、こうやりたいその、まあ、授業であるとか、はい、まあ、なかなかこうご自分でこうまあ、届かないというか、うん、そこの世界にまで行けないというかですね、はいはい、そういったものはその、まあ、いい意味でメディアというの力を使っていただいて、はいはい、で、まあ、体現してもらいたいなというか、はい、ことの、まあ、応援、うん、お手伝いができたらいいなと思っています。ここでですね、はい、キングの夢が加速するように、はい、白蛇様を少し、お待ちしまして、はい、出航しましょうか。お願いします。はい、はい、じゃあ行きますよ。はい、夢に向かって出航でーす。よろしく。ありがとうございました。はい、という感じなんですが、うん、パラグライダー、まあ俺にとってはちょっと苦手だね。絶対無理ですね。それはね、俺だってほらこの前もね、社員いる時にもう揺れて揺れてね、
もう飛行機乗ってるだけで無理なんやから、絶対そんなもう風バリバリ受けるじゃないですか、ああいうスポーツって絶対無理ですよね。ハングライダーとパラグライダーっていうのは俺の長玉の中にもう全くできないスポーツだよね。なるほど、確かにね、それはあるかもしれないです。まあでもそれで慣れるってのもいいよね。逆に慣れてみたら飛行機なんか平和やと思うか。あ、じゃあ今度やりましょうか。やらないとか、あのまあバンジーとかもいいんじゃないですか。バンジー、もうそんなもんやったりにも足から前スルリとお前あのツタが抜けて死ぬかね。だってでもね、韓国行った時にね、ロッテワールド行ったんですよ。その時にこのなんかフリーフォールみたいなのが2種類あって、1つは乗れそうな感じでやってみんなで乗ったんですよ。もう1個はもうどう考えても私乗られへんでっていう、私絶叫マシン好きなんですけど絶対無理っていうやつを俺乗るでって言ったんですよ。でそれで一緒に行った人と一緒に乗ろうって言って、で結局はやめたんですけど、もうやめといた方がいいって私も言ったんですよ。だって下にね、下着売ってるんですよ。やばいでしょ。それはやばいですね。やめた方がいいでしょ絶対。下に何売ってんの。いやだから下に下着が売ってるんですよ。どういう意味。まあ、えだからそういう風にこうあまり怖すぎてってやつですよ。へー、うん、おもらしするってことか。そういうことです。わしはそんなせえへん。そういうことで、でもそれぐらい怖いやつやから。まあそうやろな。あとまず高かったのと、うん、スピードの大きい落下速度がもうなんていうの、もうあのすごい速かったな。いや、あれもめっちゃ高かったですよ。高いし速かった。もうビルとビルの間ぐらい高いんだもん。ビルとビルの間。ビルとビルの間って。いや、よくビルとビルの間低いじゃないかね。よくあんな乗るって言うのは高いやん。まあまあまあ。乗るかどうかは俺の。じゃあ行ってきって言ったら乗らなあかんかったんですよ。でしょ？うん。ね。まああの岩崎キングはね、俺に会いたいって言ってたらしいけど。会いたいならおいでって話だね。まあね、いつでも会いますよって感じだね。そうですね。で、なんかつくば FM の代表されてるってことですね。この間私たちもあの、ハッピーワールドね、あの、あの浅草 FM 出させていただいた、その番組がつくば FM でも流れていたと。そうだね、浅草 FM なくなっちゃったよね。そうですね。びっくりした俺。出たら瞬間なくなったもんな。なくなっちゃいましたね。なんかびっくりしたわ。放送を終了させていただきますみたいなね。ちょっと残念でしたけどね。そんな感じですね。まあドリプラっていうのはもうね、あのこの番組でも何回もね言ってるドリームプレゼンテーション。ドリームプレゼンテーション。ドリームプランプレゼンテーションですね。ドリームプランプレゼンテーション。ああ、まあまあな。ドリームプレゼン。意味は何よ。夢の。夢の何。夢のプレゼンか。夢のプランのプレゼンテーション。まあそうだね。まんまじゃないですか。そうですね。そのまんまやね。そのまんまですね。はい、そうだよね。まあでもこれはこの岩崎キングって人は、まあその番組を、要するに持って、ドリプレに出た人の応援をしながら、広報活動をやりながら、まあ夢に向かって出向してるんだよね。あのね、ジャミさんやねんか、それは。つくば FM っていうのはもともとやってはったんですよね。もともとやってはっで、その中にドリプラの仲間を応援しようっていう番組を作ったんですよ。なるほどなるほど、そういうことなんですね。あ、なるほど。それ今回のコミュニティ FM っていうのは半径どれぐらい聞こえんの？半径どれぐらい？コミュニティ FM はね、直径は別に半径でいいから。え、あ、コミュニティ FM はまあまあ聞こえますよ多分。あのね、ミニ FM はもうほんまにその周辺しか聞こえないんですけど、コミュニティ FM はなんと例えば何々市全体とかっていうぐらい聞くんですよ。山手線で言ったらどの駅からどの駅まで聞くんですよ。どの駅から俺分かりやすくて、新宿から例えば名古屋とか山手線一周できんじゃないですか。いやだからだからほら、私だったら地元伊丹でしょ。伊丹のコミュニティ FM は伊丹市内は聞けるっていうことですよ。へー、山手線一周ってことは東京都内か。いや、全部は無理だと思います。そうだよね。はい、では一旦 CM でーす。はい、イルミネーション
しずく、ハッピーハッピーワールド、ユニバーサルミュージック、好評販売中。先ほどの庄司さんに書いていただきました、うんうん、こちらの龍、うん、サインも入れてくださいまして、重要でゴトが入ったね。こんなかっこいい感じになっております。 いいね、これで、うん、あの運気が上がりますよ。間違いなく上がるね。まあ、うちのね、上海ディズニータウンのね、うん、お店にぜひね飾りたいと思っておりますので、はい、いい感じに出来上がって、ね、かっこいいですね。ね、素晴らしいね。どうでしたか今日は。うん、いつも通り面白かった。面白かった。いつも通りマナーはどうでしたか、うん、やっぱりこの龍の絵素晴らしいですね。いやもうパワーを感じるよね。うん、なんといってもムーのね、はい、ムーにやっぱり連載していく、うんうんうん、っていうのはやっぱりね俺的には好きだね。なるほど、うん、ちょっと得意ジャンルですもんね、まあ、ムーの愛読者として、ね、でもマナーもちょっとどっちか言うたら、うん、そっち系得意じゃないですか。そっち系の時もありますね、うん、時もある時もある、ね、時もあるんですね。なるほど。もう本当にねスピリチュアルでありカメラマンでありね、うん、まあ不思議な存在だけどね、はい、ね、うん、そうですよ、まあ、私はもう全然そっち系はもう、全くわからないので。 なんかもう、まあ、マーズミンの声優が撮ったらとりあえずいいよねまあね、私はもう、うん、そうです、歌えばいいんで。次は、ね、まあ、監督によって地球外生命体、パビリオン、はい、じゃなくてパビリオンフォーラム、フォーラム、ね、ぜひ俺も参加して火星でも喋ろうかな。火星とはどうなっとんねん。あ、うん、じゃあきっと言われますよ、ここに地球外生命体がいるって俺のことかよ、ね、ノット自体が地球外生命体で、そうとも言うな。だって、うん、どう考えても地球人じゃないじゃないですか、いつも。いや俺普通の人や。どこがね、人、うん、人普通の人、あ、人じゃないですよ。なんで俺人じゃないんだよあれ、人じゃないと思います。いやいや、まあね、うん、どう言ってくれてもいいんだけど、はい、まあマーズベリーが世に出て、はい、ね、こればっかりなのに、20年喋ってたからな、まあ、マーズベリーも地球外生命体で、ね、違う、完全にそうだね。火星の赤ちゃんなんでね。そうそうそう、まあ、火星の赤ちゃんが、はい、どこまでね、世界に飛び出すか、宇宙へ飛び出すか、うん、NASA と組んでさ、はい、今授業しようとしてるのよ、マーズベリー。あ、何の授業ですか、うん、何教えてくれるの、なんか、そっちの授業。あい、これからは人工知能の OI の時代や。何や OI って。AI じゃない。AI の時代や。OI って何か。ちょっと間違えた。ちょっと外れたやないかも、ね、ああ、人工知能、ピッパ君みたいな感じですね。なるほど、なるほど。AI って何の略やねん。知らない。アインシュタイン、なんとかたぶん。じゃあ、オートマチックなんとかとかだかな、わかんないです、全然。もつか、俺、略すごくわかんない。わかんないです。なんか略してる。はい、来週はガールズスペシャルで女の子たちだけでやっていただくことになります。よろしく。よろしくお願いします。はい、よろしく。